元ビレに行こうと思ったら寝坊こいてしまったので午後から河川敷に来たよ、のまきです。いや、久々に動画を作ってるわけですけれども、あ、もうやばそう、もう走りがやばそう。ラップ係争は開始でございます。さて、BGM 始まりましたね。ここはとある河川敷なわけですけれども、元ビレに行こうと思ったらもう朝起きたらね、いい時間だったんで、もうダメだと思う。もうね、なんか最近疲れちゃってね、動画を作る気もないし、元ビレで練習するなんかね、気合も入んなかったんですけど、なんか最近ようやく気分が持ち直してきましたね。あれ多分ね、鬱だわ、鬱、完全に鬱だったね。仕事のせいだね、仕事のせいで俺は鬱になった。これは会社になんつうの、なんか損害賠償的なものを求めないといけないわけですけども、その損害賠償でちょっとね、なんか新しいバイクを買いたいと思う今日この頃です。さて、ここの河川敷コースは見ての通り、あ、もういきなり演奏してるし、モトクロスコースに比べれば狭いんでバトルとかはできないけれども、路面がかなり荒れてて、コース整備なんかね、重機なんか入れないからね。で、かなり荒れてて、でこうやってここサンド室なんですよ。サンドの練習ができるし、荒れてる路面も練習できるし、ここね、これでとかね、元ビレだけじゃなくて、なんかどっかを軽く練習したいなという時に来て見てます。すっげー高いけどね、これね。ラップタイム1分41秒ということで、これが速いのか遅いのかというと、すごく遅いというタイプです。この日はMRP さんも練習一緒に付き合ってくれまして、この後、シェルコの2ストロークバイクに乗った MRP さんの走行を1周分見てもらいますので、そこでこの俺とのスピード差を見ていただければ、どんだけこれが遅いかということがよくわかるでしょうと。いや、本当最近ね、走る気力が出なくて、もう元ビレ行っても全然練習に身が入らなくて、周りからこいつもう死ぬんじゃねえかみたいな、もうこう燃え尽きてしまったんじゃないかみたいなふうに思われて、実でそうだったんですけど、ちょっと仕事が完全にじゃないけど落ち着きを見せつつある気がするので、なんとかこの日は割と練習に身が入る感じでしたね。ちょっとね、昔一時期エンデューロの練習をしてたんですけど、エンデューロじゃねえか、エンデューロっぽいやつだね。モトクロスだけじゃなくて、そういうなんか橋の幅をねつけようと思ったわけですよ。俺がこのコース狭いから難しいって言ったら、 MRP さんがそれは狭いのはコースじゃなくてお前のライディングスキルだと、幅だと、そんなうまいこと言うなということがありまして、はい、今のが痛かっただけなんですけど、もうサンドのところがね、激烈に遅いですね。1分42秒、やる気がない。さあ、今度は GoPro を MRP さんにつけてもらって、 MRP さんにちょっとお手本を、もう どんだけ速いんだと、ちょっとよ手本を見せろと、そういうところですね。MRP さんの最近の話題といったら、あれかな、なんかスーパーに行ったら鶏のもも肉が 100g あたり39円だったから 2.5 キログラム買ったとかいうのが俺の中のハイライトですかね。さあ、ラップ計測開始です。 2.5 キロだからね、1食 100g 使ったとしても25回食えるのか、どんだけだよ。さあ、そんな鶏肉の話題は今どうでもよくて、このスピードって速いっす、速いっす。俺の時となんか物の流れが違う、背景の流れ方が違う、俺のバイクが転がってる。いやー、はい、ツーストリー号ってね、速いんすよね。でこのシェルコね、MRP さんが中古で買ったんですけど、
俺も乗せてもらったんですけどね、乗り味がほとんど KTM でした。多分目つぶって乗ったら、あ、KTM かなこれみたいなぐらい、 KTM のあの、なんだ、 EXC のツースト25とね、同じ乗り味。ライディングポジションもそうだし、なんかまあまあなんかなんかね、いろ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 ですよ。とりあえずツースト25で走るにはやっぱここのコースはね、あんまり広くねえと思うんだけど、速いですね。あ、俺が言いました。ここにコース、ここのコーナーになったから、はい、ちょっとお手本見せてもらおうかなと思ったんだけど、見た結果は速いってことでしょ。速かった。ラップタイムは1分24秒です。17秒ぐらい速いわ。というわけで、その翌日また練習に来たので、あった、なんすかね、 MRP さんに17秒差つけられたのが悔しくて、ちょっとやる気になってきました。やる気が出たっていうのはいいことですよ。最近俺やる気なかったから。で、まず目の前走ってんのは585番さんの YZ125X。 まああの向こうは8割かぐらいの勢いかなって練習してんのかな今。この日はね、俺2日目だったけど、まあ、前日が半日しかしないから、まあ体力はぼちぼちですよ。で、まあ MRP さんにこう、じゃあまた日曜日も練習行くんだったらこういうこと気をつけなさいと、こういくつか、あ、そのライン行くんだろうね。あ、今のイン側のライン通れるんだな。おー、ここのね、狭いんだけど、もうラインこう MRP さんとかに教えてもらおうと思って GoPro 撮ってもらったわけで、それを参考にしつつ、アドバイスをちょっと気にしつつ練習することにしております。585番さんのこのワンラップが終わった後、私の走行ツーラップ、ありますんで、それを見ていただいて、前日とどれだけ差が出るのかというところをちょっとね、見ていただきたいわけでございますよ。585番さん、あれですよ、比較的あのメリハリのない走りやつですからあんまりね、勢いよく加速しないタイプですね。でも俺より多分ね、スムーズに走ってるわ。俺が雑すぎるだけなんで。1分39秒、なんかこの後1分36秒まで出たって言ったんで、かなりこの時手抜いてたんですね。さあ今度は俺ちゃんの走行です。俺ちゃんが今度は MRP、 もう怪しい。 MRP さんのアドバイスをもう心に留めつつ、亡くなった戦友のために死んでねえけど頑張ろうと。 MRP さんが土曜日のラップタイムさっき1分24秒だったので、まあ、せめて10秒落ちにはしたいと。そのためにはこれ17秒落ちだったから7秒縮めないといけませんと。1周がだいたい1分24秒とか1分30秒とか1分40秒だから、コースの広さとしては、広さっていうか長さとしては奥びれに近いですね。ただ見ての通り、こう細かいコーナーがガンガン続くんで、元びれより1周めちゃくちゃ疲れます。でも路面結構荒れてるし、くすぐ曲がるし、もう大変。この後がロングストレートなわけですけども、ロングストレートも路面がくすわれてるんですが、バイクが跳ねる跳ねる、こんな明けて大丈夫かなみたいな。昨日の MRP さんが確か61キロぐらいでしたんで、今トップタイムだけだったら、トップタイムじゃない、トップスピードかだけだったら割かし近づきましたね。これはいいタイムは期待できるのではないでしょうか。1分24秒が MRP さんだから、1分35秒出せば、まあとりあえずこの日の目標は達成というわけでございますね。さあ果たしてこれが間に合うのかな、ちょっとどうかな。ここがね、ほんとやばい、ここが苦手なの。この砂のサンドコーナーが苦手。もう一周まだあるから、こっからだから、もう一周あるから、俺はまだこっからだから、まあ大事なことなんで2回言いましたけれど、
ああ、いけんだろ。いけんだろ、もう。なんとか。ああ。まあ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 。とりあえずね、ちょっと元ビレに行くのが気が済まねえなって時はここでちょっと練習すればいいかなと思っておりまして、いやいや、いいですね。やっぱラップタイム測るのはいいですね。実は何回か目標なんですけど、ラップタイム測んないとね、やる気出ねえ。やっぱ目標タイムこれだけ出すぞみたいなのを、いや、考えるね。まあちょっと前までそれを考え、あ、ここトップスピード61キロ、いいですね。まあ MRP さんとトップスピードが近くてもラップタイムこんだけ下がるのは、まあ一重にコーナリングのスピードが全然違うからっていう、暇な人はもう一回後であの MRP さんのワンラップを見てもらえれば、どんだけあの人コーナーうめえだな、迷いなく続けますからね。あれ簡単にやってるけど路面ボッコボコだからね、結構難しいと思うんだけどね。さあもう少しです。さあ1分34秒を上回れるか。来ました、33.5。ありがとうございました。本日の目標は達成でございます。ビールを飲もうと思います。それではまた。